あ、出ました。やっぱこいついると楽っすね、マジで。はーい、師匠れ。それでは今日も今日でポケットモンスタースカーレット・バイオレットの最高の実況を届けていきたいと思います。本日紹介するのはですね、レッツゴーを最大効率で行う方法についてです。今作からですね、レッツゴーというですね、ポケモンを連れ歩き状態で戦える新しいシステムが追加されたわけですが、こんな感じのやつですね。実はこのレッツゴー、ポケモンによって速度が違うってご存知でしたでしょうか。なんとですね、ポケモンによって速い遅いがあるんですね。そして私が今連れているこのブロロロローム、めちゃくちゃレッツゴーが速い。まあ、最近話題になっているんでご存知の方もいらっしゃるかもしれないですが、このブロロロローム、そして進化前のブロロンはですね、レッツゴーの速度が本当に速くてですね、レッツゴーでポケモン対戦するスピードが全然違うんですね。なので例えば大量発生なのでポケモンの色違いを狙ったり、ポケモンのアイテムを落とし物を狙ったりしている人はですね、このブロロローム、ブロロンを使うことでだいぶ、いや段違いに効率が上がるということなんですね。ではですね、一回比較してみましょうか。まずはニーフィアちゃんにレッツゴーしてもらいます。こんな風に追いかけていって、あ、可愛いですね。こんな風にレッツゴーで倒してくれます。じゃあ次ブロロロローム行ってみましょう。じゃあ、あそこのゴルダックに向かっていってもらいます。レッツゴー。早い。ニーフィアと比べるとやっぱ全然違いますね。そして一匹倒した後の、その後の動きも早い。一匹倒して次のポケモンに向かう動きもだいぶ早いですね。じゃあ実際に大量発生でどれぐらい効率的に行えるか見ていきましょうか。さあ、雪目の子が大量発生しているポイントに来てみました。ではこの大量発生した雪目の子を、このブロロロロームを使ってね、いっぱい買っていきましょうか。やっぱりですね、このブロロローム見た感じ、1匹目から2匹目の動きがめっちゃ早いですね。今ちょっと雪かぶり襲っちゃったけど、1匹目から2匹目がめちゃくちゃ早い感じする。だからその点もめちゃくちゃ楽になる感じがしますね。例えば色違いを探していたり、落とし物を探していて大量発生を狙っているなんて方はですね、ぜひこのブロロロームをね、使ってみてほしいです。それとこのブロロロームというポケモンの進化前であるブロロンというポケモンもですね、めちゃくちゃ速くて使い勝手がいいんですが、自分はこっちのブロロロロームを使ってますね。理由としてはシンプルに強いっていう理由かな。こちらが強いんで負けることもないですし、あとかっこいいですしね、普通に。ただもちろんブロロンでもね、大丈夫なんでね、そっちはお好みに合わせてる、このレッツゴーポケモンを決めていってあげてください。それとですね、自分はこのブロロロームがレッツゴー最速なのかなって思ってるんですけど、もしですね、皆さんが愛用しているレッツゴーポケモン、こいつもめっちゃ速いですよなんてあったらぜひ教えてください。これブロロロームがレッツゴーで速いっていうのは最近話題になってることなんで知ってるかもしれないんですけど、もし他のポケモンがいるならぜひ知りたいです、自分も。あ、いました、いました。この子色違いだよね。あ、出ました。やっぱこいついると楽っすね、マジで。オッケー。はーい、ということで本日はですね、レッツゴーの速いポケモンを使ってですね、大量発生のポケモン狩りを最速で効率よく行う方法について紹介いたしました。いや、色違いが早く出るかと言われますとね、確率もあるので、まあ分からないんですけど、やっぱり効率的な面で考えると、このブロロロームを使うとめちゃくちゃ楽ですね。なんでね、皆さんもぜひ、色違いやったり、落とし物を狙ってる方は大量発生でこのブロロンだったり、ブロロームを使ってみてください。それじゃあ今日はここまでします。皆さん、お疲れ様でした。バイバーイ。